それではロストプラネット2の方を実際にプレイしていこうと思うんですけども、こちらにカプコンの萩原さんが来てくれております。じゃあまずこのロストプラネット2の、素晴らしい部分を説明していただきたいと思います。前回よりも進歩したグラフィックと巨大エイグリッド、これが今回の作品のすごいところです。4人で今座ってますけど、はい、これは対戦かなんかですかね。今回は協力プレイで、はい、大きいですね、巨大なエイグリッドを倒すというゲームだと信じ込んでおります。信じ込んでんのです。あれ、みんなに置いてかれた。出た、なんじゃこりゃ。なんやろこの敵、顔が生理的に受け付けへんねんけど。おいおいおい、どうした、踏まれた。めっちゃ怖い。冬に発売されると。なるべく早い段階では、はい、発売したいなと、なるべく早く発売したいということなんで、ぜひご家庭で皆さん遊んでください。